行きたい。なんだ、作品とか作ってないと、もう別に存在しなくてもいいなっていうのもあるから、まあ、それ作品を出したことで関わり合えるから、こう、まあ、出すことができるなら、まあ、出し続けたいっていうか、言葉がの方がそんなにできないから、これでカバーするような形で発することができれば、こう、まあ、生きてもいいのかなっていうような感じには思えたんで、何でもないものをこう最初は作ってんだけど、どんどんこう凝っていく、関わっていくうちに変わって、どんどんものになっていくっていうか、成長だったり、こう自分の想像と違うブレ方をした時っていうことなのかな。そういうのがどんどんできてくることがこう面白いとか。で、次に行ったりとかして、また前のやり出しとかして、そうするとどんどんこう育っていくような、まあ、自分が匂ってればいいのかなって。その人の匂いが醸し出してなんか溢れてるなっていうのを感じると、こうとてもいいものを見たなっていうふうになるんで。まあ、醸すっていう字だと発酵させていくような感じじゃないですか。腐っていくんじゃなくて、こういい海で熟成されていくのと、熟成されないフレッシュさ。生命感は自分の指紋をつけてるかどうか、なんか細胞みたいな感じで、こうよく見るとついてたりするし、ボコボコしてたり、まあ、青いシリーズだったらこう水分があって立ち上げられるんだけど、また焼いて水分を抜いて、また釉薬とかかけるときまた水分が必要で、またつけて、でまた本焼きで水分がなくなって、水が何回も入ったり抜けたりして、水をこう表面にとか、水をとどまらしたいような経緯っていうか、水がなきゃできないものだから、そこに呼びたい。何かがね、こう育つまでこう重ねていって、成長するような土壌を作っていって、また戻ってきたらまた違うふうな風景もあるだろうし、今本当にやっておかないとっていうのは、僕にとってはこうね、そこを騙してしまうと、まあ、一緒くたになってしまうのかなと思って、心が動くのは憧れだから、憧れから少しずつこうドクンっていうような感じで、そこからこう、いろんなものを巻き込みながら、こう見方も変わりながら考えていって、違うものが作れたらなと思って、同じものを作るんじゃなくて。